タリアの森の中、動物たちとの平和な日々。どうも世界一周が旅しているゆうとです。イタリアの森の中、仲間や動物たちとのんびり過ごした平和なとある日を紹介します。朝は8時から活動を始めるよ。朝からお出迎えの犬猫が可愛い。活動は庭の草刈りとかがメインだった。大変だったけど、自然の中で体を動かすのはいいね。1時頃にお昼ご飯、みんなで分担してランチを作ります。みんなのために作るのは緊張するね。けどみんなで食べれば大体美味しい。午後はゆっくりリラックスタイム。本を読んだり、ヨガをしたりしてのんびり過ごしたよ。7時頃みんなで夜ご飯を作って、8時頃夜ご飯。オーナー手作りのオリーブオイルで作ったペペロンチーノはめちゃくちゃ美味しくて感動した。夜ものんびりリラックス。暖炉の火っていつまでも見てられるよね。森の中で動物たちと暮らす生活はとても癒されて最高でした。